韓国のサンヤン食品、サンヤンラーメンシュリンプ味、スウェーデンで購入したものです。揚げ麺に粉末スープがついています。麺はやや細めで滑らかですが、匂いはあまり良くないです。サンヤン食品のヨーロッパ向け製品はみんな同じ麺を使っているようです。スープは濁り感があり、多少醤油の香りがします。刺激はほとんどありません。人工的な旨味があるものの、エビの香りは曖昧ではっきりしません。30年ぐらい前の日本の即席麺を食べてるような気がします。